を控えおろ。今朝の熊日十六面広告の百年仏壇広告が目に入らぬか。おはようございます。スケさん、カクさんもびっくりでございます。はい、今日の熊日十六面ですね。こういう感じですね。上は恐竜のロボットって書いてありますね。はいはいはい、その下の方でございます。熊日タウンパケットのここにですね、隣がですね、工場直売店オープン豊野村の豆腐屋さんの出てかれておりますけど、その隣が百年仏壇でございます。一つ皆様よろしくお願い申し上げます。それとですね、ちょうど今バスが来てますからね、ちょっと音がですね、バスの音がしてますけど、はい、今日のですね、RKK 夕方の3時55分から金箔が吹いても剥げない国産仏壇、百年仏壇のですね、テレビショッピングがありますので、一つ皆様よろしくお願い申し上げます。はいはい、いざ終了ですね。はいはい、どうもどうも。なんかさっきテレビで言ったばってんが、明日から夏休みなんですね。あ、おめでとうございます。ってよかったらもう明日からパーって晴れてくるっと本当よかばってんですね。まあ大体でもですね、熊本の西区あたりはですね、まあ、熊本市内大体7月の20日頃の夏休み、梅雨明けですもんね。大体小学校が夏休み入ったぐらいにやっと明るというのはやっぱ平年通りかなと、まあ、そういう感じとは思いますけどですね。はいはいはい、じゃあまあ一発、今日もですね、8月お盆まで夜8時まで7時半までナイター営業です。はい、今日は7月の19日やったかな、どこやったかな、はいはい、黙々の木曜日、間が悪いぞ。夜7時半までナイター営業、いつものお約束、今日も元気に営業中。はいはいはい、どうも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 。はいはい、まあですね、おお、セミさんがミャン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 って言いますですね。なんか今日は曇ってますね。はい、まあ一発、今日もですね、曇りではございますが一生懸命頑張ります。お仏壇お困りごと九州北部豪雨被災者支援小型仏壇無償提供、24時間電話受付、一つ皆様よろしくお願い申し上げます。頑張ります。